秀吉と家康の激突となった小牧長久手の戦い。家康の戦巧者ぶりがピカイチ。皆さんこんにちは。今回の歴史じっくり聞こうは、小牧長久手の戦いについて紹介していこうと思います。信長の死後、最大のライバルといえる柴田勝家を倒して天下人となった羽柴秀吉。しかし敵対する勢力は未だ根強く、一つ一つ潰していかねばなりませんでした。その中でも信長の同盟者だった徳川家康は秀吉にとって不気味な存在だったのです。家康を屈服させねばわしの天下はない、そう考えた秀吉はいよいよ家康との決戦に臨むのです。徳川家康とタッグを組んだ織田信雄。1582年6月に織田信長が本能寺の変で亡くなった後、織田家を取り巻く情勢は激変を迎えていきます。まず織田信孝を味方に引き入れた柴田勝家が翌年4月の賤ヶ岳の戦いで敗れて廃止し、次いで信孝もまた降伏するものの罪を許されずに自害しました。そこで秀吉に協力した信長次男の信雄が嫡流の三法師の後見人として治まるわけですが、安土城を追い出されるなどして秀吉と険悪な関係となります。九州の織田家との関係改善を望む秀吉は信雄の家老3人を呼び出してこう申し渡しました。わしは信雄殿と険悪になろうとはつゆほども考えておらぬ。その方らで信雄殿を何とか説得してくれまいか。しかし信雄はこのままでは織田家は秀吉に乗っ取られると疑心暗鬼に陥っており、利害が一致した徳川家康に接近していたのです。秀吉の意を含んだ家老らは信雄に対して秀吉と溝を作っても何の得もないことを諭し、秀吉は一心に信雄のことを心配しておられると訴えました。ところが信雄は冷淡に応じるばかり。その方ら秀吉目に籠絡されたのであろう。そうこうしているうちに秀吉は何もかも奪ってしまうわ、と言うや否や家老たちを斬殺してしまったのでした。この法を受けた秀吉はついに激怒。1584年3月、信雄を討伐するべく尾張へ向けて出陣の準備に取り掛かりました。小牧の大陣。羽柴軍の出陣近しの法に接した徳川家康は早速信雄をご詰めするために浜松を進発、尾張方面へ進軍を開始しました。当時の徳川氏は信長死後の感激をついて駿河、甲斐、信濃を支配下に置き、計5カ国の大使となっていました。その動員兵力も相当なものですが、尾張を目指す羽柴軍が10万の大軍と聞いて驚愕します。さらに信雄帰化の池田恒興までが裏切って羽柴方に味方したというではありませんか。これはまともに戦っても勝ち目はない、ならば守りやすい場所に陣を敷き秀吉の出方を伺うか。家康は外交戦略を駆使して紀州西下州や四国の長宗我部氏、越中のさっさ成政らを味方につけ秀吉包囲網を作ることに成功していました。それでもまだ10万という大軍を編成できる秀吉の底力に舌を巻いたのです。家康が本陣を敷いたのは尾張にある小牧山という標高86メートルの小山でした。かつて織田信長が美濃を攻略する際にここに小牧山城を築いて要塞としていたのです。すでに廃城となって久しいのですが、防御性の高い石垣や堀に囲まれた独立砲ですから陣を敷くにはうってつけの場所だったのです。一方羽柴軍の先鋒隊を担った森長吉は居城の美濃金山城を出て羽黒に陣を取りました。
これを察知した家康は3月15日まず戦いの露払いとばかりに酒井忠次らに5000の兵を与え密かに出撃させたのです。忠次はかつて長篠合戦の際に武田の砦を奇襲して功名を挙げたことがあったため、この役目にはぴったりでした。この奇襲によって混乱をきたした森勢は敗れて退却、前哨戦は徳川方の勝利に終わったのです。これは幸先よし。北総遠大家康は羽柴軍の来航を待ち構えるのでした。羽柴秀次率いる別動隊が進発。3月末、小牧山にほど近い楽田に陣を敷いた羽柴軍は思ったより敵陣が固いことに気づきます。高所に陣取り、土塁を積み上げて堀を深くし、士気も旺盛な徳川勢に対して真っ向から攻めれば、こちらの損害もただでは済みません。また徳川勢の盛況ぶりは昔から聞こえており、容易に手が出せなかったのです。そこで池田恒興が秀吉に進言します。この硬直状態では我らの背後にいる雑賀衆や長宗我部も気になります。ここは短期決戦で臨むべきかと存じます。見ると徳川勢の主力が出張ってきており、おそらく三河本国は手薄なはず。ここは羽黒の恥を進むべく、我らに別動隊をお命じください。きっと敵は三河が気になって動くはずです。そこをすかさず家康の首をお取りなされませ。この作戦に秀吉も同意し、2万の別動隊が編成されました。総大将は秀吉の甥秀次、配下に池田恒興、森長吉、堀秀政らが加わりました。4月6日夜半、進発した別動隊は粛々と三河目指して進んでいきます。別動隊の壊滅、長久手の戦い。徳川方に気づかれぬように進発した別動隊ですが、早くも2日後にはその動向を察知されています。羽柴の別動隊動くの法に接した家康は、それが三河を目指す中入り戦術だということに気づきました。そうはさせん、小牧山から打って出て敵を打ち砕くまで。丹羽氏次ら先発隊を出陣させ、自らも徳川織田両軍を率いて羽柴別動隊の後を追ったのです。もちろん手薄になった小牧山には留守部隊を残し、家康本隊が抜け出したことを察知されぬよう策を巡らしました。4月8日小牧山を出陣した家康は小畑城に到着。ここで軍を2つに分けて敵を括弧撃破する作戦に出ました。一方羽柴別動隊もまた軍を2つに分けて進軍していたわけですが、せっかくの大軍にもかかわらず分散して行動していたことがあだになりました。羽柴秀次勢が白山林、現在の名古屋市守山区という場所で休憩していた頃、突如として徳川勢の急襲を受けます。襲ったのは水野忠重、丹羽氏次、榊原康政らの徳川支隊でした。今日疲れた羽柴勢はあっという間に粉砕され、秀次は命からがら逃げ出し、自らの馬も失ってしまうほどだったといいます。この敗報を聞いた堀秀政はすぐさま取って返して敗軍を収容、整然と陣を組み直して徳川勢に対処しました。勝利の勢いに乗る徳川勢を返り討ちにした秀政は、さすが歴戦の強者といったところでしょうか。一方徳川方の拠点である岩崎城を落とした池田森勢でしたが、羽柴秀次の敗報に接すると中入り作戦の失敗を悟ります。総大将が敗れた以上はもはや猶予はなりません。早速撤退の準備にかかりました。しかし徳川本隊の攻撃を受けたのはまさにその時でした。双方の兵力はほぼ1万ずつで互角でしたが、兵の士気が全く違いました。羽柴別動隊は撤退間際で浮き足立っており、片や徳川勢は勝利の余勢を買って意気込んでいます。激闘すること2時間、
徐々に橋場方に敗勢が見え始めてきます。まず鬼武蔵と異名を取った森長吉が討ち取られ、池田恒興も敵手にかかって討ち死に、嫡男の元助までが戦場の露と消えていきました。ついに別動隊は壊滅し、長久手の戦いは徳川の干渉に終わったのです。和議によって退陣が終わる。長久手での敗北を知った秀吉はすぐさま援軍を派遣しますが、後の祭り、すでに徳川方は撤収しており、小牧山へ戻っていました。そして再び長い退陣が始まったのです。その後秀吉は紀州、雑賀州、根室寺の動きに対処するため陣を離れて大阪へ戻り、紀州征伐を行う傍ら、信雄、家康陣営を内部から切り崩すべく奔走していました。11月、秀吉は信雄の懐柔に成功します。伊賀と伊勢藩国の割譲を条件に和議を結んだのでした。その代わり信雄を織田家の総領として認めるという条件だったのです。これによって三法師の立場が微妙なものとなり、嫡流に織田家を継がせるという本来の目的が失われることになりました。一方信雄の味方として戦ってきた家康にとっても戦う理由がなくなってしまいます。家康もまた陣を引き払い帰国の途につきました。このあと家康もまた秀吉の巧みな懐柔策によって服従を余儀なくされるのです。まとめ。これまで見てきたように小牧長久手の戦いは一つの戦いではありません。双方が対陣する小牧の駅があって、それに派生する長久手の戦いがあるわけです。いわゆる長久手戦は大きな戦いの中の局地戦に過ぎないということですね。しかし長久手における徳川の勝利はその後の政局に大きな影響を及ぼしました。家康強しを秀吉に印象付けたことにより、家康は豊臣政権の中で破格の待遇を得ることになりますし、何より諸大名が家康を畏怖するようになりました。それが後年の関ヶ原の戦いにつながっているのかもしれません。最後まで動画をご覧いただきありがとうございます。今回の動画はいかがでしたでしょうか。こちらの軍配の上のボタンからチャンネル登録できますので、もしよかったら登録よろしくお願いします。あとこちらの動画もよかったら見てみてください。どうぞよろしくお願いいたします。